私のウクレレの先生が作った曲に私が歌をつけました。この中で動物を飼っているもしくは飼っていたという人はいますか？手を下ろしてください。次の曲はウクレレの先生が大切に飼っていたウサギが亡くなってしまった時に迷わずにお月様に帰れますようにという思いを込めて作られた曲です。私はどんなに悲しかっただろうと思って歌詞をつけました。題名は Bunny in Migration、 ミニの曲です。聴いてください。
声でやってみたり、いろんなマイクで練習してみて、だいぶ慣れることができたので、自分の本気を発揮できたかなと思います。そうですか。練習ね、してたんですね。ちなみに、今日オリジナル曲3曲で、こう、きちっと勝負してくれましたけども、英語が上手いなと思って、1曲目のね、ママ怒らないでね、マミー Don't Freak Out は予選では日本語で歌ってらっしゃいましたが、今日は英語でということで、英語はもともと日常から喋ってたりするんですか？月に2回、私のお母さんが英語教室をやっていて、そこで英語を勉強していました。お母さんが、昔カナダに行ったことがあって、そこから英語を教えてもらっていたり、ちゃんとした英文にするためにお母さんの親戚、今 USA にいるんですけど、その友達にちゃんと直してもらったり、発音を気をつけなきゃいけないと思って頑張っていました。そうなんですね。さあ、そんなもみのことねさん、これからの夢をぜひ最後に教えてください。これからは私の先生の福祉みたいに、ウクレレも弾けて歌も歌えるような人になりたいです。そうなんですね。その夢が叶えます。